ごきげんよう、メロウです。運命的な出会いからレイン75プロを購入しちゃいました。噂では雨音のような打鍵音で、その界隈では有名なキーボードらしいですね。おお、新しいキーボードか。見せてよ。ダメですメルベ。キーの隙間に陽文が入ってしまいます。ちょっとくらいいいじゃないか、機械音機め。僕の方が触って変身もする。この手で雨を降らせる力を手に入れたみたいで、いいですね。